দোষে দোষী আমি নিজের বিচার চাই, আমার ভুলের কোনোই ক্ষমা নাই রে বন্ধু, আমার ভুলের কোনোই ক্ষমা নাই। আমার দোষে দোষী আমি নিজের বিচার চাই, আমার ভুলের কোনোই ক্ষমা নাই রে বন্ধু, আমার ভুলের কোনোই ক্ষমা নাই বন্ধু রে। সিটিনো হোগা চোত্তো হিতোদাচে ইসে কাৎসুয়া নাত্তেরু কেদো মুরাতো মুরানো মোত্তো ওশিরো ইকুতো হিতোদাচেの生活はまだすごくプロブレメティックとかプロブレムとか問題とかコンプリケテッドです。子供たちはいろんな学校で勉強やってるけど、子供たちは時々いろんなことで家出てるんです。家出てる知らないところ行っちゃって仕事やって自分の生活が自分でやってる。どんどんみんなは悪いこととかあれ泥棒とかいろいろことで入っちゃう。道の子供たちはなっちゃう。この子供たち大きくなるとバングラデシュのためにすごく大きな問題は出ますよ。পাখি নিখোঁজ হইল, বাঁধন ছিল কাঁচা আমার পাখির সনে না হোক। ここでチャイルドケアホームみたいいっぱいありますよ。それを出教の関係でちょっと出教の勉強が多い。英語もできない。そんなにマテメティクスもやってない。出教の僕だけ、出教の僕だけ勉強するとできないことはありません。できるけど難しい。生活とか今の国際のところで人たちは何を考えてる、どういうふうに考えてる、それはいろいろ難しい。出教のことも頭に入れて、国のことも頭に入れて、世界のことも入れて、いい人なる。because this is the time for globalization, and in this time we had to think everything in perception of science, in perception of world requirement. And if we think about only us and about according to only our religion, this is not much enough. You have to think according to the requirement of life.一番にはですね、この辺はまだそんなにデベロップメントをしない。これからするからね。ここ病院もあるし、ここから学校もちょっと遠いところから村の人たち歩いてそんな長いところはなかなか行けないから、じゃあここで作る。そういう気持ちを持ってる。もう一つはこれの杉の村で彼女たちとかいろいろ手のいろんなことやってるからね。まだクオリティアップのために私この人たちにもちょっとだけいろんなところからプロフェッショナルとか先生に連れてきてここで止めて、じゃあみんなにちょっと教えてください。そういうふうに教えれると今度この人たちも生活がどんどん上へ上がると思います。そういうふうに私の考え方、それが考えてる。学校は朝から夕方まで2時とか2時半、その次は誰もいないでしょ。その時間が使いたい。使って
生活の何でも一人では変わらない。でも一人とか誰でもsomehow どこでもから始まらないといけない。もし今日私がこの10年のために始まると、今度多分他のいっぱいお金持ってる人も、彼がこういうふうにやってるからじゃあ私もやりたいな、他のところで作ると思います。それも私は考え方。私がちょっとサンプルがとかエグザンプルがなりたい。বুদ্ধিজীবী মানে কি জানো? এই কথা বলতে হয় না। বুদ্ধিজীবী মানে হচ্ছে তো অনেক বড় জিনিস, এটা বলতে হয় না। তুমি বড় হইলে